か朝早起きしてくるの。すいません、楽しくてすいません。もし周りにいる方、皆さんで手分けして誘導したりしてあげてください。お願いします。大事な車がぶつかるとすごく悲しいので、ぶつけられたオーナーが今つぶやきました。悲しいとつぶやきましたので、事故とあると大変悲しいので、慌てずゆっくり誘導してあげてください。